な、北海道のコロッケやからね、うん、男爵で美味しいもんな。いつも作ってもらってんな。天ヶ崎市内の飲食店、北海道の食材を使ったメニューが人気ですが、食材の値上がりは頭の痛い問題です。油は毎月じゃないですけど、もう定期的にずっと上がっていってる状態ですね。ランチ揚げ物とか多いんで、油は一番なかったら困るもんですよね。とはいえ、同じ油を何度も使うわけにはいかず、調理した後の油は廃棄しなければなりません。こうした油は廃食油と呼ばれ、このお店では一月に一斗缶2つ分が廃棄されます。飲食店から出た廃食油は産業廃棄物となるため、ルールに従って廃棄する必要があります。エリちゃんも出とかなあかんや。おはようございます。どうぞ。お邪魔します。通常、廃食油の処分・回収には費用がかかりますが、このお店は市内の工場に無料で引き取ってもらっています。いろんな飲食店さんとか食品工場さんから出てきた油をリサイクルする工場です。工場の中に入ると、なんとも言えない匂いがしますね。このもう食堂の匂いですね。フライドチキンとか、はい、フライドポテトとか、はい、油の匂いが聞こえてますね。で、まあ、実際にこれお店から入ってきた油なんですけど、もうこういう状態ですね。浜田化学の工場には全国から年間25メートルプールおよそ50杯分の廃食油が回収されてきます。まず食材を揚げた際に出る天かすなどを取り除き、ラードや植物油など種類ごとに分けられます。それぞれのタンクに入って、油の中の固形物、それと水分、それと油を分離するという工程になります。タンクで不純物が取り除かれると、1日ほどで精製された油が出来上がります。ご覧のようにサラサラとしており、ふかしても固形物がほぼ見当たりません。こうして廃食油はバイオ燃料や石鹸などに生まれ変わります。そのリサイクル率は実に 99.7%。 さらに使い道はないのか、浜田化学では5年前から新しい取り組みを始めました。舞台は淡路島。案内されたのは廃校となった小学校の跡地です。なんか見えてきましたね。はい、これはもともと運動場なんですけれども、ここに校庭だったという場所に現れたのはビニールハウス。中に入ってみると、はい、先月まで実は収穫をしてたんですけれども、1個残ってますね。はい、収穫されずにわずかに残ったイチゴ、真っ赤に染まる前かと思いきや、これが熟した色なんだそう。淡雪という希少品種です。少し残している分があるので、そちらをちょっと今日食べていただこうかなと思って。いただきます。酸味が少なくて、あ、そうですね、上品な甘さってですか。あ、すごい美味しいですね。あ、ありがとうございます。どういうところにこう出荷されてるんですか。東京の帝国ホテルさんであったりとか、あとは無印良品の銀座店さんとか。この高級いちごの栽培に浜田化学の油が使われています。普通のいちご農家さんとかは、まあ、重油であったり灯油であったりというような石油由来の燃料を使うんですけれども、まあ、弊社に関してはこちらのバイオ燃料というものを使ってます。さらに、これは油かすでして、リサイクル廃食油とかを引き上げてきた時に、まあ、出る油かすなんですけど、今からこれを土に混ぜていって発酵させて、栄養価の高いバイドを作っていく。工場で分離された不純物も作物の出来を左右するとされる
土作りや肥料に生かされています。いちご栽培は気温や土壌の管理に手間やコストがかかるため環境負荷が高い作物とされていますが、浜田化学ではリサイクルされた燃料と肥料を使い市場価値の高い品種栽培につなげることに成功しました。いちご栽培っていうのはもともと結構環境に少し悪いっていうようなイメージがあるんですけれども、まあ、そういうイメージを変えれるような栽培ができればなと思ってます。まあ、テーブルから出たゴミを農場に、で農場で作られたものをまたテーブルにっていう、テーブルトゥーファーム、ファームトゥーテーブルっていうテーマで、いろんな循環を作っていってます。ご視聴ありがとうございましたケロ。